2. スペインに行って闘牛を見ない手はない。闘牛とフラメンコがスペインの売りだ。スペインに行った観光客は少なくともこの2つは抑えておきたいと思う。しかしどうもな、なんだか気が進まないな。要するに牛を殺すわけでしょ。このその殺し方を見に行くわけでしょ。野球やサッカーを見に行くのとわけが違う。違いすぎる。闘牛見物には死が絡んでいる。聞くところによると1回の闘牛見物で何頭もの牛を殺すという。観客の目の前で次々に牛が血を流して殺されていくのだ。そういう興行と比べたら野球やサッカーなんて何という絵空事であろうか。あの熱狂的なサッカーでさえ絵空事に見える。まして野球なんて大の男のお遊戯にさえ思える。闘牛を見物するのは生まれて初めてだが、やはり野球のようにビールなんか飲みながら見物するのだろうか。拍手とか歓声とかやじとかが飛び交うのだろうか。闘牛って見たことある？テレビでは見たことあるけど本物はまだ。ワイダ青年も初めてだという。日本人が持っている闘牛のイメージっていうのはさ、まず闘牛場に牛が放たれて飛び出してきますよね。その牛の前に派手な衣装をつけた闘牛士が立ちはだかって、赤い布をひらひらさせるとそれをめがけて牛が突っかかってゆく。その牛をひらりとかわして闘牛士が牛をジャキジャキつく。また牛突っかかっていく。またジャキジャキつく。牛だんだん弱る。牛倒れる。客喜ぶ。拍手歓声。僕とワイダ青年の闘牛に関する知識はこの程度のものであった。今回の旅行テーマはスペイン昼寝旅というのんびりしたものである。穏やかで平和で揚げひばり空に舞い、すべて世はこともなしの旅行にしたい。しかしはるばるスペインにまでやってきて闘牛も見ないで帰るとは何事かという考え方もある。スペインまで行って闘牛を見ない手はないのだ。どういう手だかわからないが、その見えざる闇の手の力は大きかった。闇の力に引き寄せられて我々は闘牛場に近づいていった。スペイン全土には500カ所以上の闘牛場があるという。昔の話ではなく現在の数だ。年間興行数約15,000回、入場料平均2,000円から3,000円、1万円を超す席もあるというから、スペインの物価から考えると大変な値段だ。闘牛士の数約300名、そのうちスターと言われるほどの人約30名、年間出場回数スターで40回から100回、1回のギャラ500万円から1,000万円。北島サブちゃん並みだ。もっともサブちゃんは楽団やスタッフ込みの出演料であるように、闘牛士も助手馬蹄など10名以上のスタッフ込みのギャラだという。闘牛は闘牛用に特別に飼育訓練された牛で、体格よく獰猛で凶暴度高く顔つき悪く体力旺盛、こういう闘牛のスターは1頭200万円するという。調べてみると驚くような数字が次から次へと出てくるではないか。我々は闘牛に関してあまりに知らなすぎた。闘牛はバルセロナで見た。モヌメンタル闘牛場で見た。市内にはもう1箇所アレナス闘牛場というのがあるが、今は使われてないという。闘牛は夕方の6時とか7時頃から開始される。モヌメンタル闘牛場は6時開演だ。開演っていいのかな。ティーダさんに案内されて我々は6時15分前に到着した。日はまだ高い、したがって暑い。すなわち日が当たっている席は暑く、
日陰の席は涼しい。すなわち日向の席は安く、日陰の席は高い。マンションなんかの場合は南向き、日当たりよしが値段が高いが、ここはその逆で陽光最悪が高い。闘牛場の外観は神宮球場をスペイン作りにしたといった感じだ。円形のフィールドの直径は60メートル。そのフィールドの周辺は野球場と同様のスタンドになっていて、収容人員1万名といったところだろうか。スタンドはほぼ満員。僕らの席は日陰の約5000円の席だ。ああ、やっぱりビール売りのおっちゃんがいた。出前の箱みたいなものに瓶のビール5、6本、コーラ5、6本が入っているのが見える。闘牛見物には闘牛に関するきちんとした知識が必要だという。18世紀にほぼ完成されたという闘牛のルールを我々は全く知らない。さっきワイダ青年と交わした。要するに牛をジャキジャキするんだろ、要するにビーフジャーキーだろというような知識で見物したのではまるで面白みがないという。闘牛のルールには牛に対する人間側の恐るべき陰謀が隠されていたんだ。その陰謀とは何か。闘牛が開始されるまでの15分間で我々は闘牛のルールに関する知識を大急ぎで学ぶことにした。ワイダ青年が手にしているのは数冊の闘牛に関するガイドブックである。まずですね、時間は全部で2時間。牛が死ぬまでとかそういうことじゃないのね。その2時間の間に6頭の牛が殺されます。ということは1頭が20分以内に殺されるということ。そうです、殺される時間が決まっているわけです。1回の興行で出演する闘牛士マタドールは3名ということは、闘牛士1人が2頭を殺すわけ。そうです、20分以内に殺さないと次の闘牛士の時間に食い込むわけです。牛がスケジュール通りに殺されていくのだ。20分で1頭、1頭20分。実際には死体を片付けたり血の跡を掃除したりする時間もあるから15分以内ということになるという。ビール売りのおっちゃんが近くに来たのでビールとおつまみを買う。ビールは中瓶ぐらいのが250円、おつまみはピーナッツとひまわりの種とスイカの種しかない。牛は場内に出てきていきなり闘牛士と戦うわけじゃないみたいですよ。え？その前にいろんな人と対面するわけ？その前にいろんな人が出てきてあの手この手で牛をいじめるみたいですよ。牛をいじめちゃいけないじゃないか。でもその後殺しちゃうわけですから。いじめちゃいけないとかの話じゃないな。どういうふうにいじめるの？闘牛場のスター闘牛士が出てくるまでの式次第があります。最初闘牛場に1頭の牛が放たれます。凶暴なやつですね。そうすると闘牛士補佐心得のような地位の人がその牛に対応します。どう対応するかというと、例の赤い布をひらひらさせて牛を右に左に突っかからせてひらりひらりとかわします。この人は武器を持ってません。別にいじめてないじゃないの。どういう役割の人？その牛の性格、動きの特徴などをひらりひらりしながら調べて上司の闘牛士に報告する役ですね。その後は？その人は引っ込んで、今度は全身を鎧でまとった馬に乗った人が登場します。ピカドールと言います。この人は全身 2.7 メートルの棒を持っていて、棒の先には長さ5センチの短剣がついています。歯の根元にはツバがついていて5センチ以上は刺さらないわけですが、これでもって
突っかかってくる牛の肩と肩の間5センチのところを馬上から突くわけです。合計3回突きます。痛いじゃないか。痛いでしょうね。肩と肩の間の5センチのところはクルスといって、ここは首につながる神経が集中しているため、これを剣で切断すると牛の首が前に下がります。首が下がると後で闘牛士が剣でとどめを刺すとき刺しやすいわけですね。その上、出血と痛みで体力が少し衰え、動きのスピードも鈍ります。卑怯じゃないの。この少し弱った牛を今度は闘牛士次長が3人出てきて、2本の根元がつながった1組の森で1人1組、3人で3組突き刺します。同じ肩のところをです。ですから牛の肩のところに6本の銛が刺さったように見えます。あ、飾りがついていて肩のところでブラブラさせてるやつね。この銛には釣り針のような返しがついていて刺さると抜けません。この段取りの後、いよいよスターの闘牛士が万雷の拍手と歓声の中を登場するわけです。つまりあの時の牛には随分下ごしらえがしてあるというわけね。いろんな細工が施してあるわけです。仕事がしてある牛だったんだ。突然場内のファンファーレが鳴り渡った。ラッパとティンパニーの2拍子の曲に乗って華やかな3列の隊列が入場してきた。拍手、歓声、ピーピー。隊列の先頭は先導の騎手、そして次が闘牛士。3列の1列1列が3名の闘牛士のそれぞれのご一頭様だ。ご一頭の数は9名。隊列の一番最後は3頭立ての馬で、馬たちは大きな一本の横棒を引きずっている。この横棒に死んだ牛をくくりつけて引きずって退場していく係なのだ。何もこの係まで晴れのパレードに参加しなくてもいいのにと日本人なら思うだろう。闘牛士補佐心得の3名を残して全員退場。ほんの一瞬の静寂。突然一頭の牛が飛び出してきた。大きな牛だ。双眼鏡で見ると見るからにたけだけしく、目つき鋭く、見るからに恐ろしく、どう見ても真面目な人生を送っている牛には見えない。どう見ても極道の顔だ。荒い息を吐き異様に興奮している。飛び出してきて、やられてえやつはドイツだというふうに辺りを見回している。体重は500キロは超えるというから、相撲のあけぼのが2人合体していると思えばよい。式次第に従って、まず闘牛士補佐心得3名がひらひらひらりを繰り返し、次に馬上のピカドールが牛の肩を刺し、闘牛士次長が代わる代わるひらひらひらりジャキジャキを行う。牛は真っ暗闇の部屋から突然陽光まぶしいところに放り出され、まぶしくて周りがよく見えない上に、なんだか周辺が異様に騒がしい。どうも事情がよく飲み込めない。前方になんだかひらひらと動くものがある。とにかくあれに突っかかってみっか。あのひらひらに事態解明の鍵、手がかりがあるかもしれない。そう思って突っかかっていくと、突然肩のあたりに鋭い痛みが走る。牛は次々に現れる人や馬にどう対応していいのか戸惑っている。ピカドールが馬上から森で肩のところを突くと、明らかに首が少し下がった。後じさりしていって、また突っかかる。また刺される。足取りが重くなっていく。時々ガクッと前足が折れたりする。肩のところから血が滴る。そうしていよいよ闘牛士が登場した。右手を高く上げて、観客の歓声に応える。応えてから牛の正面に立つ。
どのくらい正面に立てるか、どのくらい近く立てるか、闘牛士の勇気を観客は見ている。少しでも遠いと、もっと近く立てというヤジが飛ぶ。正面近くに立って牛が角で突っかかってくるのをひらりとかわし、ずぶりと剣で肩のところを刺す。牛はひるむ。ひるんで下がって時々肩をがっくりと落とす。息が荒い。また突っかかっていって刺される。刺されてよろめく。数歩後退していって立ち止まり、肩で息をしている。前足で体を支えきれずつんのめったりする。闘牛士が牛を刺すたびに拍手が湧き起こる。刺し方が下手、もっと心臓に近くなどのヤジも飛ぶ。牛は途方に暮れていた。これは一体どういうことなのか。肩で息をしながら途方に暮れていた。真っ暗闇のところから突然明るく騒がしいところに放り出され、考えがよくまとまらないうちに次々に刺される。自分は今どうすればいいのか、自分は今何を望まれているのか、自分にどうしてほしいのか、自分は今どういう状況の中にいるのか、手短でいいから説明してほしい。その説明によって自分は自分なりの考えをまとめ、この事態に対応したい。そう考えているとまた刺される。双眼鏡で見てみると、さっきあれほど獰猛に見え軽々と光っていた目が、今は幼子のような頼りない目になっている。あどけない目になって途方に暮れている。肩であえぎながら虚空を見つめている。なんだかわけがわからないよ、どうしたらいいんだよ。朦朧としてくる意識、ぼんやりとしてくる視界。よろよろと歩いていってつんのめり、膝を折って首を垂れ、また踏ん張ってよろよろと立ち上がる。待ってくれ、ちょっとでいいから時間をくれ、お願いだ、とにかく考えをまとめたい。闘牛士は時間を計っている。自分の持ち時間はあと3分だ。3分後にきちんととどめを刺さなければならない。持ち時間より早めに弱り切って死んでもらっては困る。あと2分30秒ぐらいは一応立っていてもらわなければならない。獅子で立っているところを刺すのがとどめのルールだ。倒れてもらっては困る。牛の体の表面に流れ出ている血は意外に少ない。肩からお腹にかけての一帯が血で濡れている程度だ。だがぼってりと地面近くまで垂れ下がった腹部の中は大量の血だまりのはずだ。牛が最後の力を振り絞って獅子を踏ん張って立ち上がった。首が下に下がる。首を差し出しているように見える。闘牛士が牛の正面に立った。牛の鼻面寸前だ。差し出した首の付け根、両肩の間の急所に闘牛士は狙い定めて1メートル近い剣を深々と刺す。つばのところまで剣は柔らかいものを刺すようにやすやすと入っていく。剣の先は牛のちょうど心臓のところに達しているはずだ。牛は前足を折ってドーと倒れる。万雷の拍手。剣を高く掲げてそれに応える闘牛士。倒れた牛のところへは例の三頭立てが素早く駆け寄り、死骸をくくりつけて引きずってゆく。死に濡れた地面を野球のグラウンド用のトンボのようなもので素早く鳴らして血の色を隠す。そうして、はい次というように次の牛が場内に飛び出してきた。